OA フロアって知ってる？ OA フロアとはオフィスなどで床下に空間を設け、ケーブルや配線を収納するための二重床です。作業の様子をお見せします。まずはじめに2人で力を合わせ足を設置する場所を決めます。配置が決まったら床に印をつけます。床の高さを揃えるための測定作業に入ります。一見水平に見える床もわずかに傾いているため、しっかりと水平を合わせる必要があるんです。水平を合わせたらパネルを支える足を床に設置していく。後で微調整できるようにまずは仮置きします。足と足の間に角パイプをつないで全体の高さを揃える。ネジでしっかり締めて緩み止めを塗っていきます。強力な接着剤を使って床に足を固定し、床板を並べていく。拓陽は東京都庁やスカイツリーでも OA フロア施工の実績があります。いよいよ大詰めです。並べ終わったら歩いた時にガタつかないようにボルトでしっかり固定。壁との隙間にもパネルを入れるため寸法を取ります。パネルをカットして端に合わせてぴったりのサイズにします。切ったパネルをずれないように丁寧にはめていきます。